問題です。次の商品のうち Amazon で転売したらやばい商品はどれでしょうか。まず一つ目ルンバ、二つ目ダイソン、三つ目が岩谷のロバタのガスバーナーですかね。で四つ目、ロゴスのキャリーカート、そして五つ目リーボックのスニーカー。このうち三つは Amazon で販売したらアカウントの停止になる恐れがある商品なんですよ。さあどの三つなのか、正解はこの後すぐということで、船原です。今日はですね Amazon 転売最大のトラップを回避する方法ということについてお話していきたいと思います。 Amazon 転売も分かりますよね。まあね、ついこの間こういう動画も撮ったんですけれども、まあ、開始1ヶ月で10万20万ぐらい稼ぐ、これは可能です。はい、普通に可能、もう普通に国内転売とかね、普通にネットで仕入れてネットで売る、まあネット国内転売電脳せどりみたいな方法をやれば開始1ヶ月で10万20万稼ぐっていうことは余裕なんですよ。まああとそのネットだけじゃなくて普通に店舗せどりですね。店舗に行ってそれを、まあ、なんか仕入れてね、例えばセール品とかを仕入れて Amazon で売ると、これだけで本当10万20万稼ぐという人もね結構いらっしゃるんですが、しかし Amazon 転売にはものすごいトラップがあるんです。もうこれを知らないとすぐに Amazon 転売不可能になってしまいます。それは何かというとこちらなんです。ドドン、知的財産侵害。聞いたことありません？知財知財とね言う人もいらっしゃいますし、あとね侵害調査みたいなねこともね言われることもあるかなと思うんですけれども、 Amazon で商品を売っているとたまに Amazon からこういうメールが来るんですよ。ドン、はい、これちょっとねすいません、文字ちょっとね見にくいかなと思うんですけれども、まあ、うちのグループでコンサルしている方のメールボックスにね Amazon から来たメールなんですが、まあ要はこれ商標権っていうのをね侵害してますと、知的財産権の中の商標権を侵害してるので、まあ、とりあえず通知しときましたと。このままやってたら Amazon のアカウント停止しますよ、どうしますかっていうね通知が来てるんですよね。なんで最悪の場合アカウント、 Amazon の販売者アカウントが停止になってしまいます。なんでまあいくら Amazon が稼げると言ってもね、こういう通知を受け取りまくってたら Amazon アカウント停止になって Amazon で販売できなくなるという感じなんですよ。まあ最初はねもうほんといいですよ、まあ、またね5万10万稼ぎだとね、いうレベルで、まあ、通知来て、Amazon アカウント停止になっちゃったと。まあ、Amazon 終わりだと。じゃあ、まあ、次のビジネス行こうかってね、できるんですけれども、まあ、おそらくあなたは Amazon ビジネスを頑張って、10万、20万ずっと稼げるようになり、まあ、さらに30万とかね、50万とか、100万とか稼げるようになるかなと思うんですけれども、じゃあ、100万稼げるようになったところできない、あれ来たらどう思います？もう今までの稼ぎが全部水の泡というか、もうなくなっちゃうわけですよね。稼げなくなってしまうという感じなんで、もこのアカウント停止は避けたいということなんで、今日はこの知的財産権侵害についてね、これもトラップ、最大のトラップなんですよ。これを調べていって、で、これをね、知的財産権の侵害を回避する方法をお伝えしていきたいと思います。はい。で、知的財産権の侵害っていうのはね、3つに分かれてまして、1つ目が衣装権の侵害です。衣装権って何だとね、言う方もいらっしゃるかなと思います。衣装っていうのはデザインのことなんですね。これ形。この形にも特許があるわけです。この形の特許に関して Amazon で販売していると、これデザイン似とるやないかみたいな感じで、知的財産権侵害してますよねと言われることもあります。で、次が特許権の侵害、まあ、特許ってね技術ですね。この技術の特許なんですけれども、例えばじゃあソニーがね持っている特許っていうのがあって、この特許と同じものをね、まあ、知ってか知らずか使っちゃってですね、その特許を使ったなんか商品を売ってたりしたら特許権侵害と来たりします。で、一番来るのはこれ商標権の侵害ですね。商標権っていうのは名称の特許なんですけれども、いろんなねブランドに相乗り販売していると、まあ要は許可されてないのに売ってる場合ですね。はい、こういうふうなことをすると発生したりもします。で、この上のね衣装権と特許権はなんか中国輸入とかねやってないとなかなか来ないとは思います。まあ、僕がね衣装権の侵害で来た事例、まあ、僕にもね来たんですけれども、この時はアップルのライトニングケーブルってあるじゃないですか。ライトニングケーブル、なんていうか iPhone とかを充電するライトニングケーブル、ライトニングケーブルの最後の先端の形状、あれがね衣装権取られてるんですね、アップルに。なんで映像画像が
Amazon に出た時点ですぐもう一生懸命侵害できます。で、僕のコンサル生さんもあの Apple Watch のですね、とある形状を、すごく似たものを中国輸入で作ったら一生懸命侵害が来てましたが、多くの方はこれね、中国輸入で来ますね、一生懸命特許っていうのは。で、転売をやられている方によく来るのがこの商標権の侵害、名称の特許、こちらになりますので、ちょっとご注意ください。で、そのね、そもそも Amazon の転売ってどういうことなのかというと、誰かが作った商品ね、自分以外の人が作った商品を勝手に仕入れて、もう勝手に Amazon で売ってるんですよ。勝手にね、自分の商品じゃないのに勝手に仕入れて勝手に売ってるわけだから、権利持ってる人、普通にメーカーからすると、おいおいと、お前何やってんねんと、勝手にうちの商品転売して儲けんなやとね、Amazon でもうちが売りたいねんからみたいな感じなわけで、もう気持ちいいものではないわけですね。だからそうなるとどうなるかっていうと、よし Amazon に連絡してこの勝手に売ってるやつ排除しようということになるわけですよ。で、僕も中国輸入とか国内で生産してるものもあるんですけれども、メーカーとしてビジネスとしてね、やっているものがありまして、でも勝手にうちの商品を転売している人がいるんですよね。そうなった時、これは Amazon で、こういう人がね、勝手に販売しているのを見つけた時どうするかっていうと、 Amazon に通報して、こいつ偽物売ってるとねいうふうに通報してですね、排除するというふうにやってます。これ大体排除されるんですけれども、排除された側は最悪アカウント停止になっちゃいますね。勝手に売ってるわけですから仕方ないですよね。はい、では、じゃあどんな商品を転売しても知的財産権の侵害の連絡が来るのかというと、こちらはもう違うんですよね。はい、知的財産権に敏感なメーカーもあれば、そうじゃないメーカーもありますよということで、Amazon の転売ですね、国内転売、例えばネットで仕入れて Amazon で売るとか、あと店舗セドリとかね、店舗で仕入れて Amazon で売るとか、こういうことをやっているときに、Amazon 転売を比較的ね、比較的完全に安全じゃないですからね、比較的安全に行うにはどうすればいいかっていうと、まず自分が仕入れようとするそのメーカーが知的財産権の侵害を訴えてくるメーカーなのかどうかをまず見に行くと、これをやってください。で、そこで知的財産権の侵害をあんまり訴えてこないとね、このメーカーはほぼ訴えてこないなっていうのが分かれば、そのブランドに関してはとりあえず転売しても今のところ OK ということですね。で、逆に知的財産権の侵害をよく訴えてくるメーカーってあるんですよ。僕のメーカーもそうですね。僕がやってるメーカーはもうとりあえず相乗りしたら全部潰すみたいな感じなんですけれども、そういうメーカーがいた場合は絶対に転売しないこと、これを守るということなんですけれども、はい、ここでちょっと問題起こりますよね。それは何かっていうと、こちらなんですよ。どうやって見分けるのと、知的財産権の侵害を訴えてくるメーカーとそうじゃないメーカーって分かります？どっかに書いてます？ホームページにいたら書いてます？ Amazon で転売見つけたら通報しますって書いてないですよね、基本的にね。で、商品のパッケージに書いてます？書いてないですよね。じゃあどうやって見分けるのかということなんですけれども、こちらね、もう見分けられる人はもうアカウントが健全でね、そのまま行くことができますので、 Amazon のアカウントは大丈夫と、ね、で、これ見分けられない人は Amazon のアカウントが停止してしまう恐れがありますので、どっかで Amazon ビジネスから、さようならと、ね、転売からさようならしてしまうということになりかねませんので、今日はちょっとその見分け方についてご説明していきたいと思います。はい、見分け方なんですけれども、まず2つあります。大きく分けて2つ。1つ目が一定のルールね、なんとなくルールっていうのがありますんで、このルールを使ってなんとなく見分けていくっていうのが1つで、2つ目が危険なブランドとか危険な商品をデータベース化しているサービスがありますので、そういうデータベースサービスを利用する、この2つになります。はい、で、一定のルールなんですけれども、これね、先ほどちょっとね、最初の方にお見せした動画をね、出しているうちのね、国内転売担当講師の浅野さんに聞いてきたんですけれど、こういうもんですよという感じです。はい、クーポンが設定されている、タイトルがバカ長い、タイトルが検索ワードの羅列である、メーカー公式販売している、同じメーカー商品ばっかり販売している、出品者がずっと一人、あとタイムセールが開催されていると、こういう、なんていうの、このルールに、ちょっと当てはまるようなところは知的財産権の侵害を訴えてくる可能性が高い、比較的高いと言われていますね。これ浅野さんに言わせるとそうなんですよ。で、例えばクーポンが設定されているっていうのは、この、ね、緑色のとこね、これ Amazon でクーポン出しているっていうメーカーがあるんですけれども、これ Amazon で、ね、クーポン出すメーカーっていうのは、自分でちゃんと Amazon のアカウント運用しているようなメーカーなんですね。で、他に
Amazon の中に自分で Amazon アカウント運用してないメーカーもたくさんあるわけです。例えばもう Amazon に預けてあと売っといてねとかね、そういうメーカーいっぱいあるんですけれども、そうじゃなくて自分でクーポンを運用しているようなメーカー、こういうところは知的財産権訴えてくる可能性高いよとかね、あとタイトルの長さとかね、タイトルを長くしようと、もう SEO で上げていこうみたいな、ちょっとこう Amazon 頑張ってるような企業に関しては、あ、知的財産権訴えてくる可能性あるよとか、あとね、あと検索ワードを羅列している、これも Amazon の SEO を意識してるわけですから、まあ、少なくとも、まあ、Amazon で頑張ろうと思ってるわけですよね。でこの Amazon で頑張って自分でせっかくね SEO 上げていったカタログに誰かが相乗りして勝手に売ろうなんざね、そういうやつが来た時はもうすぐ訴えてやるみたいな感じなわけです。なんでこういうところも注意、まあすごいね短いやつあるじゃないですか、適当につけたようなやつ、まあ、Amazon 公式がつけたようなそういうタイトルなんですけど、そういうのじゃなくてもきちんとなんかねこう検索ワードを羅列している、まあ、あと中国企業とかも多いですね。こういうのは、まあ、結構危険ですよと。はい。で、次がメーカー公式ですね。メーカー公式ストアみたいなね、この iLife っていうところの商品を iLife 公式ストアが売っている場合とかね、これ公式が売ってるわけですから、勝手に。ね、人が入ってきてね、ちょっと待てよ、うちの商品勝手に転売すんなよということになるわけですね。で、次、同じメーカー商品ばかり販売しているとね、これはバンキョーっていうところが、バンキョージャパンっていうところがね、販売しているんですけれども、はい、こういうところがね、もう同じメーカーの商品ばっかり販売しているわけですね。これまあ中国人か、まあ、もしかしたら日本人が独自ブランドとして自分で作っているね、このブランドですから、まあ、僕と同じなわけですね。そういうところに勝手に相乗りしてきたら、それは訴えるわよという感じですね。あと、出品者がずっと一人というのもあります。これはなぜ一人なのかっていうと、誰かが相乗りしてきても排除してるからなわけですね。これはもう確実にやばい。一番やばい。もうずっと一人でね、出品者一人の中に飛び込んでいくわけですね。飛び込んでいったらもうすぐ排除されるわけです。これが一番危ないです。で、最後がまあタイムセールですね。まあタイムセールとかをまあやっている企業っていうのはやっぱり Amazon でね、まあちゃんと販売していこうというね、意識が強いわけですから、そういうところも結構危ないですよというところなんですが、まあしかしながらこのルールは完全体ではない。まあ一定のルールということですね。だから先ほどのルールに当てはまったからといって確実に知的財産権の侵害を訴えてくるというわけでもなければ、先ほどのルールに当てはまらなかったからといって絶対に知的財産権を訴えてこないというわけではないわけです。完全体なルールではないわけなので、そこで僕が今回おすすめしたいのはこちらなんですよ。知的財産権の侵害に敏感なメーカーや商品のデータベースを用いましょうよということなんですけれども、そんな聞いたことあります？はい、このメーカーは知的財産権の侵害をやってきます、はい、データベースってね、あんまり聞いたことないと思うんですよね。はい、そういうサービス、どんなサービスですかとね、あるんですかそんなサービスという声にお答えしまして、今回ご紹介させていただきますのがこちらです。ドン、セラースケットというねサービスがあります。多分セラーのスケットだからセラースケットっていうねサービスだと思うんですけれども、はい、 Amazon のアカウント停止の復活と予防のサービスですと、まあ、かなりニッチですね。要は知的財産権の侵害とかね、こう侵害調査とかが来ないようにする、まあ予防サービス、そしてまあなんかなっちゃった時にまあアカウントを復活させようというサービスなんで、これまず知っておいて損はないサービスでございます。で、セラースケットサービスは3つね、大きく分けて3つあるんですけれども、1つ目がアカウント停止予防サービスですね。はい、この停止予防サービスの中には復活サービスも入っています。で、2つ目が価格改定で、3つ目がリサーチツール分かるんだということなんですけれども、今回はこのアカウント停止予防サービスについてご説明していきたいと思います。こちらね、セラースケットのホームページに書いてあるんですけれども、アカウント停止につながる危険な商品を、まあ、仕入れる前に、まあ、分かりますよということが書いてありまして、すでにこのデータベースにはですね、2021年の4月現在、ブランド、危険なブランド、このブランド転売したらやばいよっていうブランドが5275件、そして商品ですね、この商品は特にやばいよみたいなのが8008件登録されているわけです。もうかなり膨大な量が入ってますね。で、そのまあ危険なんですけども、危険度ランクみたいなのもあって、 ABCD とランク分けしてあって、さらにまあリスクはあんまりないですよみたいなものがありますね。この5段階になってます。なんで、危険度
A のものをですね転売したらもうこれはもうアカウント停止の可能性めちゃめちゃ高いよとかね、だから A、B もねアカウント停止の可能性結構高いよみたいな感じのところから、まあ、危険度 C で、まあ、請求書通知っていうね、まあ、心眼調査みたいなもんですね、こちらが出てくる、ね、可能性ありますよとか、 D とかね商品ページ削除されちゃうよとかね、そういうランク分けにされているものがありますと言ってもね、なかなか僕が言葉で言っても分かりづらいと思いますので、ちょっと一旦見てみようかなと思います。はい、こちらがですね、セラースケットの画面になるんですけれども、まあ、ちょっとねこの画面だけ見てもねよくわからないと思いますので、セラースケットに関しましては、拡張機能っていうのをですね、Google の Chrome のブラウザに、インストールしていただく、ここですね、ここ、このわかるんだって書いてると思うんですけど、こちらをですね、Google の Chrome に、まあ、インストールしてもらう、もしくはっていうか、まあ、プラスかな、アプリを iPhone と Android、まあ、どっちかですね、に入れていくということでですね、進化を発揮するという感じになっています。で、この拡張機能なんですけれども、 Google のね Chrome っていうブラウザがありますので、そちらをインストールしている方もねお分かりかなと思います。こちらねポチッとすると分かるなっていうね拡張機能をインストールしてくださいとねいう感じになりますので、この下の方のねここです、ここをねクリックするとこういう拡張機能が出てくるので、もう僕の場合はもうすでに、ダウンロードされているので、ここが削除しますになってますけど、まだねインストールしてない方は、まあ、ぜひインストールしてください。で、インストールするとどうなるかというとですね、はい、こちら先ほどのロゴスのキャリーカートありますよね。はい、これ普通のAmazonの画面なんですけれども、拡張機能をですね、インストールするとどういう画面になるかというと、更新してみますね。するとですね、はい、こういう感じになりました。拡張機能を入れるとですね、こちらにこういう感じで、危険度 B とかね、危険度 B とか出てくるわけですね。はい。ヘイヘイってやつ。メーカー取締りとかね、ランダムピック型心眼調査みたいな感じで、先ほどね、ご紹介した通り、危険度が A、B、C、D とあると。で、A と B は結構やばいよみたいな感じだったと思うんですけれども、こちらはですね、ロゴスっていうブランドは、まあ、メーカーが取り締まってますよと。ね、このブランド自体は結構やばいですし、この A 信自体も心眼調査ね、知的財産権侵害かなの対象になってますので、この商品はちょっとやばめですよっていうのを教えてくれるんですよ、このセラースケットがですね。はい、ではどんどん行きましょう。こちらですね、先ほども出てきたリーボックのシューズですね、こちらをですねセラスケットで見てみると、はい、こちらも危険度 B、ブランドリーボック取り締まりとかね、書いているので、このね、ブランドも AC もちょっとやばいですよというのがわかります。はい。なんで、これを知らずにですね、リーボックのスニーカー転売したれと思って仕入れて売ってたら、まあ、リーボックの方から、ちょっとこれ知的財産権の侵害じゃないですかっていう通知が来るということになります。じゃあ、ダイソンはどうですかね。ダイソン、よいしょと。で見ると第3に関しては、はい、アカウントリスクが低い商品ですとね出てきます。こんな感じでアカウントリスクが低い商品ですと出てきますので、まあこの商品は今のところ転売してもまあ大丈夫でしょうという感じですね。で、こっちはルンバですね。ルンバに関してこちらもですね、アカウントリスクが低い商品ですと出てきますので、まあ、ルンバもまあ、とりあえずね、転売しても大丈夫ですという感じです。なので、こんな感じで、じゃあ、今まさに転売しようとしている商品が、アカウントのリスクが高いか低いかっていうのをですね、A から A、B、C、D、あとリスクが低いですね。この商品のようにリスクが低いというふうに、5段階で示してくれるので、まあ、とにかく、まあ、このね、ABCD のあたりのやつは、まあ、あんま仕入れない方がいいですよ。特に A とか B はやばいですよっていうのが、セラスケットの機能になります。で、セラスケットの機能は先ほどね、お話ししたように、iPhone とか Android にも入っておりますので、店舗手取りの方も使えます。じゃあ、例えばですね、これ僕の携帯なんですけれども、はい。こちらがですね、まあ、ちょっと、ね、見ていただく。まあ、ちょっとは多分この辺に、スクリーンちょっと出てると思うんですけれども、こんな感じです。商品リサーチができるという、まあ、アプリなんですけど、まあ、店舗ね、セドルにいるととかって、パソコン持ち歩いて、こう、衛星をね、バンバン打つとかってね、難しいじゃないですか。その時はですね、このカメラボタンを押していただいて、はい、カメラスキャンで出てきますよね。で、これちょっとすいません。僕が毎朝食べてるゴロッとグラノーラなんですけれども、はい。こちら糖質 60% オフで、さらにですね、結構プロテインは入っているという、朝ごはんには非常にいい商品になるので、まあ、そんな、どうでもいいんですけど、こちらのですね、よいしょ。バーコードを読むと、はい、出てきますね。
ゴロットグラノーラ丸ごと大豆糖質 60% オフはまあ安全ですよと、ね、安全ですと出てきますので、こちらの商品はまあとりあえず OK ですという感じで、まあ、こんな感じで、まあ、店舗でね商品を探してその商品が仕入れてもいい商品かとかね、もうその場で確認することができるという すごいアプリもついております。なんで Amazon で転売する方はこのセラースケットの Google の Chrome の拡張機能を入れる、もしくはスマホに先ほどのアプリを入れて仕入れる前にきちんとですねこの商品を転売してもいいかどうかね、ブランドが規制していないかどうかっていうのをきちんと把握しておくということが重要になってくるということですね。でまとめますと、セラースケットを使うと何ができるかっていうと、仕入れる前に知的財産権に敏感なね、この侵害に敏感な商品とかブランドであるかどうかっていうのが分かる、仕入れる前に分かると、ね、通知が来てから分かるんじゃなくて仕入れる前に分かりますよっていうのが一つ、はい。で、知的財産権侵害に関する、ね、情報も、ね、収集できるんですよ。セラスケットさんの方から定期的にメールが来たり、あとなんか掲示板かな、掲示板とかもあってこれやばいよみたいなのも、ね、教えてくれますので、まあ、そういう情報収集にも役立ちます。で、万が一ですね、なんかアカウントが停止してしまったみたいな時に、じゃあこれを復活させるにはどうすればいいかっていうアカウント復活のサポートもありますので、まあ、とりあえず Amazon の転売をする人はセラースケット入っといた方がいいですよというお話です。はい。まあ、その他はですね、価格改定機能というね、のもあります。これはまあ、業界でもね、結構いろんなツールが対応ね、していると思うんですけれども、まあ、結構ね、2000円とか3000円とかするツールがあるんですが、なんとね、セラスケットさん、プラス500円で価格改定機能もついてくるということで、めちゃめちゃこれは安いかなと思います。まあ、さらにね、リサーチツールとかも入ってて、利益計算とかね、仕入れ予測とかもできるというツールもあります。まあ、これもね、結構多くの、ツールが提供しているんですけれども、セーラースケットさんを使えばですね、先ほどの、まあ、衛進やばいですよ判定、プラスして、価格改定とかリサーチツールというのも使えますよということでした。知的財産権侵害をですね、知らずにこの Amazon 転売をやってるとかなり危険です。もう最初に言ったようにアカウント停止になって、あ、もう Amazon で稼ぐことはできないということになってしまいますので、そうなる前にセラースケットを使ってですね、リスクを事前に回避するということをこちら僕がお勧めしています。で、今回ちょっとね、この動画に関しては、セラースケットさんの方から提供をいただいておりますので、ちょっといろいろね、僕も、まあ、せっかく紹介するんだったら、なんかいい条件くださいよと、こう、ちょっとね、ごねまして、はい。じゃあ、これどうですかということで、こんな感じで、はい。特別リンクというのをもらいました。はい。これ概要欄に貼っております。概要欄ね。はい。まあ、PC で見てる人はこの下の方で、スマホで見てる人はタイトルタップしてもらうとビヨンと出てきます。ここの概要欄に、特別リンクを貼っておきました。はい、こちらどういうリンクかっていうと、もういきなり2000円相当のポイントがついてきますよということで、結構お得かなと思います。もともとですね、20日間無料なんですけれども、それにプラスして、はい、2000円相当のポイントもつけていただけるということで、これ結構特別なリンクだと思うんで、他にね公開しないでねということなんですけれども、もしこの2000円相当のポイントをつけてアカウントを作りたい場合は、僕のね特別リンクからぜひお申し込みいただければと思います。このセラースケットさんを使わずに Amazon 転売やるのは今かなり危険です。もう多くの人がこの侵害調査、知的財産侵害の調査入っておりまして、それでアカウント潰れて、はい、おしまいってなってますんで、ぜひねできるだけ、もう転ばぬ先の杖じゃないんですけど、転ばぬ先のセラースケットということで、ぜひインストールしておいていただければと思います。はい。で、さらにね、僕からのプレゼントで、概要欄にてネット物販ビジネスの無料マニュアル配布しておりますので、ぜひダウンロードしてください。 LINE で読んでいただいても結構です。あとね、この情報が役に立ったと思われた方は、ぜひコメントと高評価の方よろしくお願いします。もうここまで見てね、コメントいただけないと非常に悲しいので、ぜひコメントよろしくお願いします。セラースケット入りましたでもね、いいですし、入りませんでしたでもいいですけど、まあ入りましたでよろしくお願いします。コメントするまでもないなと思った方は、ぜひ高評価だけでもいいので、ポチッとねやっていただければ船原非常に嬉しいので、ぜひよろしくお願いいたします。はい。それでは最後まで動画見ていただいてどうもありがとうございました。また次の動画でお会いいたしましょう。